はい、どうも皆さんこんにちは、野中井です。今回もですね、スーパーマリオ FPS、まあ、続きですけどやっていきたいと思います。よろしくお願いします。ということで、前回はここですね、ここでなんかわけわかんないこいつを倒しました。そう、この一発じゃ死なない野郎を殺しましてって言い方よくないね。まあ大量に倒しまして、次の部屋というとこから始まります。スコアは1万から。ほい、あ、なんかいる。お前、また、まだいいの、お前。まだいいの。こっから普通に出てくるパータンなの、お前。いや、ボスとかじゃないんだ。なんだろう。こっから、オイラ出てくるよ、みたいな、そういうアピールだったの、あれは。ボスとかではないんだね、じゃあ。これは。ほら出た。くっと。かわいいね。敵かわいいね。もう、なんだろう。スーパーマリオサンシャインぐらい違うかな、うん、このデザインってのは。どうなんだろう。よいしょ。おー、怖い。地味に怖い。よいしょ。おい。この絵って何なんですか、そういえば。ただ単にあれかい？ただの絵？なんかの、謎解きとかあれなのかな？違うのかな？まあいいや。おい。ほら、またなんかいる。で、な、あの真ん中のあいつなんでしょうかね？今飛んでたお化け。こいつ。このベロベロやってるの。てか、なんかセーブポイントがあるんだけど。セーブポイントがあるっちゅうことは、なんかやばいの来んのかな、また。一応セーブしときます。これ何、触れても大丈夫？大丈夫だよ、ね、うん、なんか別にどうってことでもなく。お前何じゃ、お前らなんだよ。で、どっちに行くべきかな、これ。こっちかな。正解のルートだとやだよな。正解のルートだとちょっと探索できないから、動画的にもあれだしな。やたらといるね。よいしょ。痛い、ごめんなさい。マイクにね、当たった今。よいしょ。うい、あーと外す。あー、やばい。粉、うわー、怖い。うわー、お前そうか、2発か。うーし、オッケー。あと3体。あら、これ正解だったパータンじゃないですか。ちょっと戻ります。あとダッシュできないっけ、それは。よいしょ。あら、扉がない。扉がなくなってる。なんで。あら、さっき扉ありましたよね。違ったっけ。一旦開くとダメになっちゃうパターンか、これ。なんだよ、つまんねえの。いや、的確に外れを引かないといけないんだ、これは。そういうこと？そういうことでしょ、だって。よいしょ。で、こっち、じゃあ。そっか、ハズレを的確に引かないといけなかったのか。お、怖い。いや、いろいろ来た。お前じゃない。お前じゃないって言い方ひどいけど。よし。で、お前。お前はお前。あ、やばい、やめて。気持ち悪い。変態。あ、やばい。後ろ下がれないんだけど。後ろ下がれない。引っかかった。
おい、やばい、なんか来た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 。おいしょ、おいしょ。あら、外した？今。ちょっとお前怖いな、怖いな。うわ、やばい、死んだ。うわ、マジか。ちゅうことで、リトライ、いちいちこれ、ウィンドウ閉じるんですね。はい。こっからか。ロード。はい。じゃあ、こっちから行きましょうか。そうだよね。違ったっけ？こっち違った道でしたよね。そうだよね。これ外れの道だよね。やばい、めっちゃめっちゃいる、めっちゃいる、めっちゃいる、めっちゃ来てる、めっちゃ来てる。外れの道にもこんないるの？外れの道にもこんないるか？いや、おかしいだろこれ。おい、で、おっと、ビクター、お前いたんか。おっとまだいた。おい、おっと、ちょ調子乗って走っちゃった。オッケー。おっと、そっか、2発かこいつは。え、ちょっと待って、外れの道だよね、これ。これ、外れの道だよね、結構奥行きあるけど。え？どういうこと？これ。え？いや、普通に道繋がってんじゃん。何？かなり戻んのかな、これ。かなり戻らされるパターンだったら嫌だな、これ。でも結構怖いって外れの道じゃないのかな。どっちも当たりの道だったのかな、これ。あ、どっちも当たりの道だったの、これ。そういうこと？はあ、そういうことね。はあ、そういうパターンか。はい。つうことで、8分か。まだいけるか。そうだな。まだいけそう。うわ、怖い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 。お前怖いやつ。オッケー。やばい、やばい、やばい、やばい。オッケー。そこの扉で一旦切りますかね。今、ちょうど2万いったんで、ポイントが。じゃあ、ここで一旦切りたいと思います。ではでは、そうだね。次回もまた、迷宮で会いましょう。はい、どうも皆さん、こんにちは。野中井です。今回もですね、スーパーマリオ FPS、途中からですけど、やっていきたいと思います。スコアが、2万と600ポイント。そうだな。前回は外れの道を引いたかと思ったけど、合ってたパーターンみたいな感じで終わったと思います。ということで、こちらの扉からスタート。お、また分かれてる？どっち？右？左？右？左？どっち？ちょっと待ってね。
待って、お前いた。ビクト。ビクト。あ、どっち行っても同じだった。一周回ってるだけでした。はい。よいしょ。ほい。こっちも一周回ってるだけでしょ。ちょっと違う。ピクト。ほい。お、まただ。これは奥の扉の方が間違ってるっていう、そういうパターンでしょ。絶対そうだよ、これ。手前が合ってるわけないドゥー。ピクト。お前いるだろ。はい。ちゅうわけで、手前の扉。お、またセーブポイントがある。でもって扉の色が違うよ。また小ボスでしょこれ。だってお前いるもん。まあいいよ、セーブ。じゃあ行きます。怖いから。また違う音楽は。何これ、何これ。ちょっと何進むの。また扉。そうか、ここに。ほらほらほら、音また違う音楽。なんだろう。え、何こいつ、何こいつ、何こいつ。うわ、増えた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 。なんだこいつ、何こいつ、何こいつ。意味わかんねえ。ちょっと待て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 、怖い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 。おお、怖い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 。目が回ってきた。何これ、無双じゃねえかよ、ただの。おいしょ、おいしょ、おいしょ。おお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 。なんか可愛いの出てきた。スター出てきた。なんかない、周りに。周りになんかない、なんもない。周りにはなんもないっすか。じゃあこれを取らざるを得ないと。お前誰だよ。じゃあ取ります。よいしょ。はい。つうわけで終わりです。じゃあこれってあれかな、前回のやつの上にちょっとパッてあれかな、乗っけた感じかな、これもしかして。そっか、そうだよな、終わっちゃったよ前回の。そうだよね、うん、最後の方にまたつなげちゃったと思います。ではでは、次回はまあこれマリオ FPS 終わりですから、まあ単発実況前編後編みたいな感じになっちゃいましたけど、まあいいか。次回は、YouTube で会いましょう。